落雷による被害もわずかでした。全ては神の加護である。前艦は経験な祈りを捧げ幸運を祝福した。水兵さんたちが銀座通りと相性している通路にその行動中の戦火が張り出された。長い間苦労して幾度敵を撃沈しても乗組の人たちは敵船沈没の姿を見ることはまれだ。艦長の説明によって大体の敵船の模様が描かれる。その絵によってのみわずかに自分たちの戦果を楽しむのである。前方が来た。今までのあらゆる苦労も吹き飛んで心から愉快に笑うのも不日ぶりであろう。我々もともともに喜びながらその姿を見て思わず涙ぐんでしまった。これほどうまく、これほど感激をもって飲みうる杯はまだとあろうか。抑えても抑えても嬉しさが嬉しさに込み上げてくる。缶詰の赤飯もそのげなしぽい。まぶたに浮かぶ。しっかりと大地を踏んでみたい。高々と腕を伸ばし思いっきり万歳を唱えたい。しかし気を許してはならず、帰りは出撃と思え艦長から厳しい伝達があった。だが喜びには変わりがない。我が潜水艦は乗組員たちのあふれるばかりの歓喜を乗せて東へ、緑の基地へ。塩の蚊とともに吸い込むタバコのうまさ。
取るには惜しい見上げ。懐かしい戦友の顔が待っている。君の頼りが待っている。楽しい基地はもうすぐ目の前だ。